一架空会社に不良債権を押し付ける、助けて、かえって悪化してある。中国は日本のバブル崩壊の事例から何一つ学んでいない。わずか半年前には中国の不動産セクターを危機から救うかもしれないと期待されていた不良資産の受け皿会社が今や問題の一部に転じている。事情に詳しい関係者によると、業界公共時に不動産開発会社に積極的に融資した総額7300億ドル規模のこうしたバッドバンクは巨額の貸し倒れを抱えている。受け皿会社が発行した社債の価格が急落し、各社が自社の財務を立て直すまで、政府は暫定的な救済計画の検討を強いられている。不動産危機の深刻化に伴い、バッドバンクのトラブルは悪化。このことは自社のバランスシートが健全化するまで、バッドバンクが不動産セクターを救う可能性は低いことを意味している。中国が20年余り前のアジア金融危機をきっかけに設立した不良債権の処理を手掛ける大手4社の中で最大手の中国華有資産管理は昨年420億元規模の救済策を受け入れた。同社の元会長は収賄などの罪でとなった。中国の金融問題に関する著書のあるビクター・シー氏は、こうしたバッドバンクについて、今回は中国の不動産市場を救済し続けることはできないと指摘。自社の財務諸表にすでに不良債権を抱えていると話す。中国金融当局は2月、カトールや中国新立資産管理など国有の不良資産受け皿会社に対し、財務が脆弱な不動産開発企業の再編への関与や、行き詰まった不動産プロジェクトの取得、不良債権の購入を求めた。中国で長年にわたり、不動産開発会社上位50社の大半に資金を貸してきたのが、カトールと新立、中国長城資産管理、中国東方資産管理の4社だ。届け出によれば、新立とカトールだけで2000億元超のエクスポージャーがあり、両社では買収リストラ事業の 50% 近くを不動産が占める。バッドバンクは不良債権を一掃するという使命を果たすのではなく、資金調達と構造化において、ますます冒険的になり、処分すべき不良債権を悪化させたと、習近平政権についての著書を執筆したジョージ・マグナス氏は語る。中国の皆さん、世界に迷惑をかけたら、領土で支払ってもらいます。さようなら、に中国経済悲観論が市場で拡大し、株価低迷 W。不動産バブル崩壊やロックダウンに加え、電力不足という悪材料もある。中国企業の業績は厳しいロックダウンの中でも回復力を示しているが、トレーダーは一部の悪材料に注目して株を売却し、アナリストは引き続き業績予想を引き下げている。複数の有力企業が高決算を発表した後、株価下落に見舞われている。セグメント別の業績不振が材料視された場合もあれば、投資家の利益確定売りの場合もあるとみられる。例えば、電気自動車用バッテリー世界最大手、中国の寧徳時代新能源化技は、23日発表の決算で、市場予想を上回る 82% 増益となったが、株価は先週 6% 近く下げた。ブルームバーグインテリジェンスの試算によると、MSCI 中国指数の構成銘柄715のうち、4から6月期決算発表済みの半数強の一株利益の総計は、市場予想を 9.4% 上回った。経済の伸びがした4から6月期の企業業績が最悪に落ち込むと予想していたトレーダーにとっては安心材料となったはずだが、実際には同指数は過去1ヶ月で 3% 下落と MSCI アジア太平洋指数を下回った。これは中国の不動産危機や電力不足、長引く新型コロナウイルス化など様々な懸念が相まって投資家の間に広がっている中国株への悲観的見方を浮き彫りにする。利下げや財政刺激策でもセンチメント改善にはつながっていない。MSCI 中国指数構成銘柄の12ヶ月利益予想は3四半期連続で下落する見込み。世界が市場がそう認識し始めたのは間違いない。というか、最初から中国寄りありきで、その口実として災害やロックダウンが使われるようになると思う。中国政府としては緩和全開で売ってほしくないわけで、3、助けて。1から7月の興行利益がマイナスになった6月まではプラスだったのに、7月の1ヶ月だけで急減したということか。中国1から7月興行利益 1.1% 減コロナ対応の混乱や不動産不況響く。中国の1から7月の工業セクターの企業利益は減少に転じた。
新型コロナウイルス感染再拡大に対応する経済の混乱や不動産セクターの不況が影響した。国家統計局が27日発表した1から7月の工業利益は前年同期比 1.1% 減少した。6月の工業利益は前年同月比 0.8%、今年1から6月では前年同期比 1% それぞれ増加していた。中国の4から6月の国内総生産成長率は前年同期比 0.4% と急減速しており、ブルームバーグが調査したエコノミストの予想中央値によれば、今年の成長率は 4% を下回り、政府目標の 5.5% 前後に届きそうにない。スタバの中国売上が凄まじい激減ぶり。中国の実体経済が落ち込んでいるのは、スタバの売上が半減近くにまで沈んでしまった中国の業績から見てもわかる。過度なロックダウンで人民を痛めつけ、懐事情を悪化させ、工業生産にも影響を及ぼし始めたわけだ。加えて大干ばつや豪雨、洪水など自然災害も大きな要因となっている。アメリカのコーヒーチェーン大手のスターバックスは8月2日、2022年4から6月期の決算を発表した。それによれば、同四半期のグルーバル売上高は81億5000万ドル、約1兆768億円と、前年同期比 8.7% の増収を達成。一方、純利益は9億1300万ドル、約1206億円と、同 20.9% の減益だった。同社にとって国別で最大の市場は本拠地のアメリカ、それに続く第2の市場は中国だ。2022年7月初旬時点の店舗数はアメリカが15,650店、中国が5,761店に上り、両国で全世界の店舗数の6割を占めている。そんな中、4から6月期の2大市場の業績は明暗が分かれた。アメリカの既存店売上高が前年同期比 9% 増加したのに対し、中国では新型コロナウイルスの流行を封じ込めるためのロックダウン都市封鎖などの影響が大きく、既存店売上高が同 44% も落ち込んだのだ。減益要因の一部を値上げで、総裁4から6月期の中国市場での新設店舗を含む売上高は5億4500万ドル、約720億円と前年同期比 40% 減少。商品のオーダー数も同 43% 減少したが、客単価は同 1% の低下にとどまった。中国のコロナ禍はスターバックスの収益面にも影を落とした。4から6月期の営業利益率は 15.9% と前年同期比4ポイント低下。同社はその要因として世界的なインフレ圧力の高まりや人件費の上昇とともに中国での厳しい貿易対策の影響を挙げた。ただし同社はそれらの減益要因を商品の値上げにより部分的に相殺できたとしている。スターバックスは近年客単価を引き上げるために値上げを繰り返している。北アメリカ市場では2021年10月と2022年1月に値上げを実施し、年内にさらに数回の値上げを計画している。中国市場では2022年2月、一部の飲料や食品の価格を1から2元、約20から40円ずつ値上げした。4中国の8000億円預金封鎖事件で234人逮捕 W。中国の地方銀行で8000億円規模の預金が引き出せなくなった問題で、地元警察は200人以上を逮捕したと発表しました。中国の複数の地方銀行では4月から8000億円規模の預金が引き出せなくなり、河南省では1000人規模が集まる異例の大規模な抗議が起きました。この問題で地元警察は今月29日、これまでに234人を逮捕したと発表しました。また、約1000万円までの預金は地元当局が立て替えるとしています。秋の共産党大会を前に中国当局は国民の関心が高い事件の解決を急いでいます。中国の皆さん、愛国心を発揮するのはやめましょう。現実に目を向けてください。さようなら。5. 中国崩壊。6月の失業保険支出が前年比 256% 増で過去最悪に。 W。中国の失業保険基金の支出が6月に過去最高を記録した。新型コロナウイルスの流行や不動産危機を背景に雇用情勢が悪化していることが浮き彫りとなった。ロイターが中国人力資源社会保障省のデータをもとに算出したところによると、
6月の支出は前年比 256.6% 増の371億9000万元とデータを遡れる2013年1月以降で最大となった。支出の急増で6月の基金の収支は227億4000万元の赤字となった。5月は49億1000万元の赤字、4月は黒字だった。7月の調査ベースの全国失業率は 5.4% に改善したが、若者の失業率は過去最悪の 19.9% だった。政府は5月、大卒者1人を雇用するごとに企業に1500元の補助金を支給すると表明した。ジョーンズ・ラングラサールのチーフエコノミスト、ブルース・パン氏は、中国では目先雇用市場の圧力が続く可能性がある。景気減速に伴う雇用創出の減少、国内外の需要低迷、中小企業の苦境、大卒者数の高止まりが背景だと述べた。